ジーニーはアラジンに登場するバンプの魔人です。殺生、恋愛成就、死者の蘇生、叶える願いを増やす、願いを取り消すの5つは叶えられません。実写版のジーニーも山ちゃんが声優を務めました。ムーシューはムーランに登場するファケの守り神です。過去にファケの一人を死なせてしまったことがあります。ドジですが、なんとかムーランをサポートします。実写版には登場しません。ラルフはシュガーラッシュに登場する本当は優しいレトロゲームの悪役です。身長は 2.7m、 体重は 290kg です。悪役ですが、ヒーローになりたいと思っています。ロジャーラビットは人を笑わせることが好きなお調子者のウサギです。お酒を飲むと暴走してしまうため飲酒を控えています。奥さんの浮気が気になり、撮影でミスを連発してしまいます。ジャックはシンデレラに登場するネズミです。1992年以降のシンデレラの映画で山ちゃんは声優を務めています。魔法で馬車を引く馬に変身させられます。スティッチはジャンバ博士が作った生物兵器です。地球では犬に擬態するために触覚と2本の腕を体内に隠しています。デザインはコウモリがモチーフになっています。野獣はもともとは人間の王子様でした。バッファロー、ゴリラ、ライオン、オオカミ、クマ、イノシシを組み合わせたデザインとなっています。実写版の野獣は山ちゃんではありません。セバスチャンはリトルマーメイドに登場するカニです。リトルマーメイド2と3のセバスチャンの声優を山ちゃんが務めています。実写版のセバスチャンは山ちゃんではありません。ドナルドの本名はドナルド・フォントルロイダックです。本業はアメリカ合衆国海軍軍人です。出演作品数はミッキーを上回っています。生まれ年は1934年です。